すごい人。そうよ、日本最大級のチョコの祭典だもの。当日券買えてよかった。うんうん。さあ、ここからは別行動。わかった。お互いいい買い物しようね。たくさん買いすぎちゃうかも。まずはやっぱり限定のショコラボックスよね。ピアノはピアニスト、チョコレートはショコラティエ。プロの仕事に触れる時間はプロの感性に必要な糧なの。なんてね。バナナのガナッシュだって。これリコに買って行ってあげようかな。バナナジュース好きだもの、きっと気に入るかも。じゃあマホロにも買っていかないわけにはいかないよね。マホロはどんなの好きかな。ラーメン味なんてあるわけないよね。さあ次のお目当てに並びましょう。このショコラティエも本当に素敵。もう芸術よね。視覚と味覚、そして嗅覚で楽しむ芸術。こんなに心を満たしてくれる買い物ってないよ。ここで買うのはお兄ちゃんの分と、まさきさんやエールブルーの皆さんにも買っていかなきゃ。あれ？他のチームのみんなにも？このままじゃお金なくなっちゃう。配送サービスはこの下の階ね。お兄ちゃんの分クール便で送ってあげなきゃ。配送の手続きを。たまには電話しちゃってもいいよね。あ、お兄ちゃん。うん、みはる。今電話大丈夫？あのね、今年もチョコ送ったから家族のみんなで食べてね。え？何？私？もうそういうのはまだ早いって。大丈夫よ、元気だから。あ、そうだ、お兄ちゃん、私が出てるアニメ見てくれてる？そうそう、それ。そう、ありがとう。うん、頑張ってるよ。じゃあまた電話するね。うん、またね。お兄ちゃんも元気そうでよかった。さあそろそろ待ち合わせ場所に行かないと。あや待ってるもんね。